今日から4回に分けてアスンションにあるドイツ料理のレストランで食べたメニューを再現します。まずは付け合わせの紫キャベツ。甘酸っぱさが食欲を増進させてくれることでしょう。はい、今日は紫キャベツの酢漬けを作っていきたいと思います。まずスライスします。薄く。アスンションにあるドイツ料理レストランダス・ブラウハウス1516。前にサブチャンネルで紹介させていただいた蜂蜜専門店カーサロイヤルから1ブロックしか離れていないご近所です。12時になると混むというので、少し早めの11時半に行って店内を撮影させていただきました。店内にはドイツの写真が壁一面に飾られています。シェフやバーテンはパラグアイ人ですが、経営者はドイツ人。訳すと醸造所という店の名前だけあって、ビールの種類が何十種類も豊富に置いてあり、ノンアルコールビールも置いていました。12時を過ぎると次々近くのオフィスからお客さんが入ってきて、あっという間に満席となりました。シェフの味が評判でとても人気があるのですね。これが出された日替わりメニューから私が注文した料理。バーベキューの付け合わせに紫キャベツのザワークラウト、そして次回ご紹介するブラウトカルトフェン。ドイツ料理といえばじゃがいも。日本ではジャーマンポテトで親しまれているお料理ですね。バーベキューのお肉は残念ながら少し硬かったので、昭和レシピチャンネルでは部位を選んでじっくり低温で焼きますね。しかしこれでお値段いくらだと思いますか？25,000ガラに日本円にしてワンコインランチ500円くらいです。為替が変動しているので、この動画が公開される時にはどうなっているか分かりませんが、食べた時の為替計算です。そしてもう一品、赤、黄、緑3色パプリカのソテー、ブルーチーズ添え。これが絶品でした。濃厚なブルーチーズが柔らかくソテーされたパプリカに絡んで、そのうまみとマッチし、ガイ米ご飯とこれまたよく合っていました。絶対これは再現してみたいと思いました。ということで、最後にこのレシピは紹介する予定です。お楽しみに。チャンネル登録してお待ちください。はい、約 700g ですね。これを生でつけてもいいんですけど、ザワークラウトとは違う作り方ですが、今回は煮て酢漬けにします。塩茹でします。パスタを茹でるような感じでお湯に塩入れて、キャベツを入れて軽く茹でます。栄養素を逃さないためには茹でない方がいいですね。ザワークラウトの方が健康的で美味しく作れますが、温度管理が大事なので、また日本で挑戦します。はい、軽くでいいです。だいたいしんなりしてきたら火を止めます。お湯から出します。パラグアイはこの動画を撮っている時点夏なので、塩漬け発酵が失敗しそうなので、この方法で作っています。ザワークラウトの方が酸味甘みではるかに美味しいことは美味しいです。はい、そしたらボウルにキャベツをよく絞って入れていきます。
少しほぐしてで塩味を確かめて味見してみます。少し塩入れます。お砂糖、お酢、で混ぜます。お酢入れたら色が変わりました。ピンク色になってきましたね。紫キャベツの栄養価は非常に高く、その3つをご紹介しましょう。1つはカロテンが普通のキャベツの2倍あり、代謝を良くして皮膚がきれいになったり、抗酸化作用で免疫機能を高め、がんを抑制してくれます。2つ目は、この紫色はアントシアニンという色素で、目の疲れや不快な症状を改善してくれます。3つ目はキャベジンで、これも通常のキャベツの 1.5 倍含まれており、胃腸や肝機能を整えてくれます。よく混ぜて味見をしてみます。もう少しだけお酢足します。はい、これ冷蔵庫で寝かせます。はい、紫キャベツの酢漬けの完成です。食べる前にちょっとオリーブオイルを垂らしたり、レモン水をちょっと垂らしても美味しいですね。はい、味見してみましょう。美味しい。いかがでしたか？簡単でしょう。おかずの付け合わせの一品としてぜひお試しください。それではまた。チャンネル登録、評価、コメントで昭和レシピチャンネルを応援よろしくお願いいたします。Nos vemos! チャウチャウ